善导演福田雄一执导的搞笑版《三国志》将于今年年底在日本上映。有福田雄一这位搞笑导演，再加上山田孝之、大泉洋等风趣幽默的演员，片场当然是欢笑声不断了。リュービア君、大泉洋さんです。よろしくお願いします。イケメン新人俳優素人だなすげえ。なんかね、こうなんて言うんだろうな、台本とセットが合っていけないのそうなんですよ、それはすごく思うんですよ。いや、なんかやっぱりジョンウーでも読みましょうよこれ。なんか申し訳なくてすげえ。せっかくこんなん立てて、このどうでもいい会話取るんすか。広田優さん、召し上がってください。続きまして、東田役佐藤二郎さんです。お願いします。もうこれからは二度とこの東田君を責めないでよ。はい、うん、ちょっと待ってね、あなた、はい、真ん中の、あんたすごいあれだね、あの返事がぬるい、生ぬるいの、ゆるい。普通さ、武将ってさ、はぁとかさ、はぁとかってそういう風に言うもんだよ。はい、うん、なんで笑った今、お前ほんとぶっ飛ばすよ、お前ほんとに。なんで笑った今。先生、怒るで、しかしガオ。戏中大泉洋演刘备，而山田孝之就演他的死对头黄金党，两人彩排的时候已经擦出不少火花。黄金役山田孝之さんです。よろしくお願いします。結構横顔綺麗なんですよね。どう？綺麗。ずっと見てたやつが言われるんで、横顔。ずっと見て、俺がこう馬とかこうさすって走らせてて、もう並走してずっと横から俺の顔見てたやつ。ずっとよ。お前以外の窓口いないの？いない。あの、違うよ、これ。マジか。今さ、俺しか見えてないでしょ。すんげえんだ、腰とか。むっつぐるよ。その中で俺さ、集団生活してんだよ。誰かいませんか、他に。